よし、もう昨日とは状況変わってきてね、これね、はいはいはい、風もほら出てる、はいはい、風も出てるよ、これね、はい、もうあのあっちのヤシとかもヤシの木グワングワン揺れてるしさ、これお雨でね、雨雨ってるよ、はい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 、まあ大丈夫やね、大丈夫だよ、まだ大丈夫だけど、主演のおっちゃんもなんか今、はい、あの出てきたわ、これ山田さんから食べてる、これモキがこのうち変わるんでしょ、台風じいちゃん、うん、よし、これね最近この草ばっかりだから、ここに詰めてあるんだよね、あれは3本開けてある、この木もまあこんなもんだから、そのうちあの扉とかを縛っとかないともうどうにもならなくなるから、ダメだ、はいの海で、こっちが今大丈夫だけど、風向きが変わったらこれが向け始めるでしょ、まあ、水槽はどうかな、あ、まあ、こんなもん、雨はね、冬って言ってもそんなに影響ないから、はい、これぐらいちょこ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 、うん、夏見れたけどな、あ、コイサギ、コイサギ魚狙ってたけど、あいつ大丈夫かな、はい、それで、そろそろガッとかも飛んでくるな、甘えと言ってるわ、魚大丈夫だな、うん、あの辺に設置してるやつらもどうかって話だけど、水タンクはね、こういうのね、台風来る前に絶対水を入れておくっていうのをね、しておかないと、まずこう飛ぶから、そう、水が入ってるとそんなに飛ばないけど、あ、大丈夫だと思うけどね、まあまあまあ今のところこんなもんやね、うん、雨が降ってる、風も吹いてる、でもこうやってうろうろできるぐらいで、え、桃とかなの、はい、みんなボコボコ落ち始めた、もう落ちてる、あとで集めよう、そんなもんだな、うん、で夜に見ていただいた景色と同じような感じのこうこうだね、もう風です、うわふよふよ動いてるって感じ、あそこの水の量もほらあんなもんでしょ、もっとあそこジャーバーって出だすとやばい、はい、オッケー、こんなもんだ、はい、こんなもんだね